今日の私のハッピーポイントをお話しさせていただきます。今日は、今度の土曜日に迫っています母の日保育参観に向けての活動ということで、お母さんのお顔の絵を描きました。前回もかすみさんに飾らせていただくお母さんの絵を描いたので、今日もお母さんの絵描くねって言ったら、じゃあママのお顔をみんな上手に描くことができていて、とても可愛く仕上がったので、お母さん方楽しみに待っていてください。もう一つちょっと面白いことがありまして、今日消し組の女の子に先生の名前誰って覚えたって聞いたら、佐々木先生って言われたんですね。佐々木先生って言われたんで、もう桑野先生だよ、桑野っていうふうに言って、はい、さん、はい、桑野先生って言ったんですけど、今日帰りのバス、青バスの方に帰り今日乗って、その子青バスだったので、名前覚えたって聞いたら、桑野先生って覚えてくれていたので安心しました。明日もちょっと聞いてみたいと思います。はい、これが今日の私のハッピーポイントです。ありがとうございました。